じゃあいいですか。皆さんこんにちは、安西亮です。玩具プロデューサーをしております。今回ですね、僕のちょっと怖い話を聞いてもらおうと思って、カメラの前に立っております。僕は玩具プロデューサーということで、おもちゃのプロデュースをしてます。主に関西を拠点に活動しているので、あんまり東京は来ないんですけど、大阪でですね、僕ちょっとあった怖い話が一つありまして、実はですね、昔おもちゃっていうのはですね、フィギュアとかドールとかね、あるんですけど、ドールっていうのは、普通の人形さんでいうですね、髪の毛が人間の髪じゃないんですけど、プラスチックの繊維で作ったお人形さんですね。それを、置いてある在庫がある倉庫っていうところにね、行ったことがあるんです。それはね、ちょっと大阪から30分ぐらいかかるちょっと山あいのところの倉庫にありまして、でそこの倉庫に、今から20年ぐらい前のフィギュアの在庫が、段ボールで20ケースぐらいある、20ケースっていうのはですね、1ケースの中に10個20個入ってるっていう、そのケースでね、あるっていうので、僕取りに行ったことがあるんです。でそれはなぜ取りに行ったかっていうと、値打ちがあるものかどうかまずわからないから鑑定してほしい、もし売れるんだったら売ってほしい、で売ってくれた、お金は、もう安西君取っていいと。その代わり、いくらか、手間賃ぐらいちょうだいねぐらいな感じだったんで、ちょっと行ってみようかと思って行ったんです。でちょうど行くとですね、本当にもう古ぼけたね、屋根がもう ほとんど雨漏りしてるようなね、倉庫でして、ちょうどね、僕が行った時には雨が降ってたんで、こう上からこう雨がこうポタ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 落ちてたんですよね。でポタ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 落ちてたその倉庫の中にあって、その在庫だけ濡れてなかったんですよ。右と左に雨が落ちてるのに真ん中だけ濡れてなかったんで、でもすごい運がいいおもちゃなんだなと思って、でこう中をねこう見たんです。そしたらアメリカで昔作られてた、ドールのシリーズで、ちょっとメーカーの名前は言えないんですけど、ちょっとワールドワイドな、ね、会社が作ってるドールで、髪の毛が当然プラスチックの髪の毛ですよね。でその髪の毛があって、なんかねちょっとものすごくこうなんか気持ち悪い感じがしたんです。で、僕はねあんまりそういうのは妖怪とかお化けは信じないタイプなので、その迷信とかね、こういうのは信じないんですけど、一個だけちょっと車の後ろにね、置いて、で持って帰って、ちょっと写真とかね撮って、ちょっと誰か僕より詳しい人にねちょっと見てもらって、これどうっていうのを言おうかなと思って車で走ってたんです。でちょっと車でちょっとずっとね山をこう降りて、ちょうどの一本道でこうすれ返しができないぐらいのねこう幅で、で雨もさっきよりちょっとひどくなってきたんで、それをずっとこう走っていきました。でしばらく行くと、ちょうど左右にこう曲がる S 字の、カーブがあって、でそこのカーブのところでちょっと雨がね激しくなったんですよ。でなんかこう見通しも悪かったんで、一回ちょっと路肩に車を止めて、で様子を見てたんですよね。でそしたらなんか前を人がさっと横切ったんですよ。あれこんな山の中に横切る人がいるんだなと思って見てたら、なんか子供みたいな、ね、感じだったんですよ。でおかしいなと思って見てて、でもね、こんなところに子供いるはずないから、気のせいかなと思って、で車をこうそーっと、ね、走らしたんです。そしたら後ろの方で人の声がして、ちょっと待ってほしい、待ってっていう声が聞こえたんです。待って、で車をねちょっとパッと止めてパッと振り返ったんです。そしたらさっき置いた人形の封が開いてて、人形が水浸しで後ろの座席に倒れてたんです。